どうもテラリアンの皆さん、スカイブロックパート2、やっていこうか。前回はなんとか爆弾をゲットして、ドロー設置、ジャングルの作成を開始したな。ジャングルには一定確率で自動で木が生えるってのと、コウモリから一応、武器がドロップする。ちなみに確率は 0.4%。そんな感じで、やっていきましょう。結局当分はどうの探検のままね。画面は安全地帯を作ろうとしてたら、作業中に襲われまくってそれどころじゃない場面、とんでもない量スライムはいてるな。一応スライムからもさ、スライムの杖ドロップするよね。それが一番現実的じゃない爆弾狙うよりも低確率だよな多分。あとはジャングルが広がるまで待機。ジャングルが広がったら木材が生えるまで待機。まあここからは完全に待機ね。これ自分たちをブロックで囲うなりして放置できた方が楽じゃないか。私たちもそれ考えたんだけどね。シンプルに暇だからしっかり対応していくわ。それに敵倒せばいろいろ手に入るしね。下手に囲って放置したり敵が来なくするより敵が来るようにして少しでもいろいろ稼ぐ。現状この囲い方ならあんまり攻撃されないし基本的に安全に敵の対応はできるよね。ただまあ最も厄介な敵がいてジャングル限定で湧くスナッチャー。下から頭伸ばして攻撃してくるやつだな。こいつの何が厄介ってドロップ品が大してない点。でも倒さないと敵が湧かなくなるからね。絶妙に邪魔な敵って感じなんだぜ。しかも体力もめっちゃ多いし、そもそも銅の探検で戦う相手じゃないし、ここまで銅の探検ずっと使うことないよね。現状手に入る武器はゾンビの腕とバットバットぐらいか。正直全部まともな確率じゃないからね。でもそれがないときついのもまた事実。それでふと思ったんだけどさ、ジャングルの草にアビゲイルフラワー生えないかな。ドンとスタブの味方を出せる召喚武器、確かにあれがあればだいぶ心強いかもね。あの花が咲く草の種類は限りがあって、草、不上神区聖域の草、キノコ草、灰の草妙。なぜか含まれないジャングルの草。キノコいけるならジャングルも良くない。じゃあこれ今破壊し設置してるのは全く意味のない行動ってことね。そんなこんなでやってたら雨が降ってきたな。雨になるとレインコートを着たゾンビが湧く。貴重な防具の入手手段ね。鉱石集めるとかほぼほぼ無理だしね。まあ防具に関しては酒屋あいつからオールドワンズアーミー系の買えばいいかなとは思ってる。武器に関してもドロップ系で強いの結構あるしね。正直武器防具のクラフトは極力したくない。 100% で素材が足りなくなるからな。そんなこんなでいろんな敵倒してたら震度計をゲット。必要かどうかは微妙。震度見る効果に関してはマジでいらない。就職地以外にマジで用はないわね。頑丈とかついてたら超ラッキーだな。スライムからかな。一応ロープもゲットした。21本で何に使うんだって問題だけど、本当に申し訳程度って感じよね。一応手枷もゲットしたけど、まあって感じね。一応今後の素材になるかも程度だな。まあ本当に作業というか待機ばっかだからマジでバンバンカットしていかないとね。基本カットカット。マホガニーがついに1本生えたな。木材入手まで2時間ぐらいかかるテラリア。デニス世界以上に常識が通用しないわね。一旦スナッチャーを処理して木材取るわよ。スナッチャーは攻撃届かない距離から殴れば楽だけど、めっちゃ地味だから動画にしづらい。 HP120 でこっちの攻撃基本1だからね。ただこれでやっと木材ゲット。武器に防具ツールとかいろいろ作れるが、 NPC 呼ぶ以外に使い道はないも同然。優先順位的にどうしてもそうなるよね。限られた貴重な木材だからな。まあまずは作業台を作成。手に入った木材が15個、作業台で10個。この一瞬で木材をほぼ使い切ったね。まあ何するにしても作業台は必須だぜ。はい、それでは改めて木が生えるまで待機。マジで絶望的に地味ではあるな。爆弾運営に比べたらいくらかは気が楽。最悪ずっと別ゲーしててもいいしね。ブルアカイベント来てるしやらなきゃ。今やってるガチャ2つとも天井して4万課金したってマジ。そしてついに NPC が来るより前にゾンビを50体倒してバナーをゲットした。もうそんなにゾンビ倒してたのね。意識してないから気楽だった部分が、いざ50って数字を見ると来るものがあるわね。ここまで来てしまったかって感じあるな。ゾンビ50体倒して木材はやっと15個。そして櫓の形がある程度まとまってきた。これなら全然ゾンビもスライムも、なんなら飛ぶ系の敵が入ってきても楽ね。もはや周りにゴールドが設置されてる。そりゃあずっと敵狩り続けてるからね。NPC さえ来たらマジでいろいろ解放だよ。旅商人が刀とか持ってきたらマジで楽。確率としては現実的じゃないかもだけど、ワンチャン来たらいいな、程度になるよね。それで思ったんだけどさ、ジャングル一応2マスにしてるけど、これ1マスにしちゃってもいいかもね。
その方が気が生えやすくなるだろうしな。ちなみにモノポテ目線、本当は今日上がる予定だった。設定ミスにより明日になるわ。初期アイコンで動画ないのに登録者400人。もはやすっぽい怪しいチャンネルだよね。しかもこれ、全員ここの動画の概要欄からだからね。果たしてどのような動画が上がるのでしょうか。全力でプレッシャーかけてない？それとコメントで、ダンジョンの有無について質問が来てた。ダンジョン、寺院に関しては、とりあえず存在はしてるってことだけ知ってるわ。どんな感じであるかは見るまでわからないな。必須ボスとは全部戦えるはずね。必須じゃないやつは、一部無理かも。そんなこんなで放置してたら、木材が生えた。さっきの木材で作業台は作成済み。多分これで、家が建てれるはず。マジでお願いだから商人が来てくれ。ガイドに家の枠を取られないよう注意だな。木材回収完了。これで家の建築が可能。今来る NPC はガイドと商人の2択。ナースはライフクリスタルないから来ないし、動物学者もベスティアリが進んでなさすぎて来ない。10% にすら満たないからね今。そしたら拠点建築。だけど邪魔されたくない。ってことで一旦ここを分断するわ。空島特有の敵の倒し方だな。シルバーがちょっともったいないけど、知らん。これで落ち着いて拠点建築ができる。それで木材消費を最小限にして家を建てれるらしいんだけど。全くわからずに超苦戦してるわ。そもそも普段、木材消費を気にして拠点なんて建てないしね。木材が足りないなんてそうそうないからな。めっちゃいろいろ試行錯誤してるけど、結果から言うとこれは失敗作。迫真のネタバレ。成功パターンは2個目の家で紹介ね。ちなみに私たちが参考にしてるのは、100 days でこのスカイブロックやってる人の動画。100 days 系の動画、見てる分には面白いが、作る立場で考えると地獄だよな。編集マジできついだろうなって感じ。ただこれで、適切な家は完成したね。そしたらあとは NPC が来るまで待機。今回ずっと待機しかしてないな。だいぶ自動的なテラリアだからね。そして最初にやってきた NPC は、ドン。商人がやってきた。けど、やばい、さっきの穴から落ちていった。商人がやってきて3秒で穴にダイブした。これ、前回のガイドの感覚で考えると、このまま商人、下に落ちて死ぬよな。来て早々落下死する商人 NPC。まあ、商人が来ることは分かった。だからあとはしっかり家に連れて行ければ OK。まだ死亡ログが流れないからワンチャンとか思ったが、全然そんなことはなさそうだな。商人は死にました。次の商人に期待しようか。とりあえず今のうちに、商人の販売物について、普段は絶対買わないだろってアイテムが、この世界では超優秀だったりするからな。まずは貯金箱にかまとこ、かまど、かまとこにかまどは絶対に普段買わないよね。でもこの世界では実質唯一の入手手段。かまどに関しては、石の入手法限られすぎてるからな。それで網、釣りをする点で絶対に必須。いろんなアイテムがこの世界だとクレート限定だからな。あとは松明とロープ、これも大事。松明に木材とか使ってられないしね。本当に木材が貴重すぎる。回復ポーションもこいつから買った方がいいな。売ってるアイテムの8割が欲しいわね。一部こいつからしか買えないものもあるしね。手裏剣もまあ大事。それでヘルメットも防具になる。鎌に関してはどうだろうな。星草集めるだけだっけ。あんまいらないかも。あれ、星草ってさ、ブロックにならないっけ。あれ設置可能だっけ。設置できるんだとしたらマジで鎌が神アイテムになる。鎌を神アイテムって呼ぶことそうそうないけどな。まあ何をするにしろ、あの穴を塞ぐ必要がある。ただスナッチャーが溜まりすぎて、全然先に行けない。なんか左から歩いてきたぞ。おい待て止まれ、早まるな、バカ。それ以上へ商人が、またしても地底に消えていく商人。なんとか穴は塞いだ。あとはマジで改めて待機だね。ついにヤグラが完全形態になったわ。二人いればスライムを完全にはめれる。スライムでリフティングしてる感覚。ジャングルバットもこれでなんとでもなるし、おかげで暇つぶしがはかどるわね。暇つぶしで殺されていく命。そんなこんなでスライムとかを借り続けてたら、三度目の正直、商人がやってきた。二度あることは三度あるだろ。商人が死ぬ前に迎えに行きたい。迎えに行きたいけど、スナッチャーが邪魔。倒してる間に左に行かれて商人落ちる説もあるよな。落ちる。そうだ、思いついた。今夜だから私たちが落ちれば家にテレポートする説。NPC って夜は家にテレポートするもんね。ところで霊夢さん今4ゴールド持ってた気が。商人の命に比べれば、4ゴールドなんて安い。いや、しっかり設置すればいいだけじゃない。シンプルに忘れてたパターンだろうな。無事落下。これで商人が家にテレポートしてれば、OK。いやーっと NPC 行きたい。木材集めがマジでなんだかんだきつかったな。とりあえずかまど、かなとこ、貯金箱は優先して買う？チェストの入手方法が限られてるから、とりあえずひとまずの貯金箱は大事なんだぜ。チェストの作成に金属が必要だからね。当分は貯金箱だけで我慢するしかないね。
そしたらちょっと、鎌試してみようかな。干し草が設置できたかはマジで覚えてない。まあ買って試してみるんだぜ。普段干し草を設置しようって発想にならないしね。ここ最近の動画テラリアの常識が一致してない。基礎が通用しない世界に連続だからな。干し草設置できれば、マジでいいんだけどどう？というかまず武器として優秀かも。そして肝心の干し草の方だが。おーおー、設置できるんだけど、マジで天才。本当に天才だわ。これでブロックはとりあえず無限化した。木材なんて必要なかったんだぜ。テーブルとかドアとかの分でちょっとは必要だけど、それでも十分必要なアイテム量が減るわ。しかも武器としてもどうの探検より強い。鎌が神アイテムになる世界。武器としても使えて、ブロックも集まる。マジで最強なんだけど鎌。しかもこの世界で初めて知ったんだけど、干し草使って壁すら作れるわ。マジでなんだこの優秀アイテム。干し草ってこんな役立つアイテムだったのね。ダミー以外に使い道ないと思ってたわ。さっきまではブロック節約しなきゃって思ってたけど、こうなったらマジでもう楽々ね。足場が安定。これだけで本当に気楽ね。まあ壁とかに関してはもう節約する意味ないんだけど、一応これが一番素材を使わない家かな。明らかに背景足りてないように見えるけどな。これでも適切って言われるからね。ここを下1マスだけ開けることで家の判定を出しつつ、NPC が襲われずに済むって感じね。ドアは木材結構使うし、この方が楽だな。もっと干し草が溜まったりしたら形変えてもいいけど、とりあえず当分はこの形かな。ちなみにカット中だけど、私がゾンビの腕をゲットした。普段のテラリアとかより苦労するけど、その反面進んできた時の嬉しさは大きいね。土25マスの足場からこうなったからね。初めてテラリアやった時の感動を思い出すんだぜ。まあ概ねこれが家に見えるかは微妙だけど、空島特有の超特殊な家だよね。そしてガイドが帰ってきた。正直使い道はマジで一切ないが、NPC が2人いるってだけで、旅商人が来る可能性がある。NPC が何人以上、みたいなのって結構いろいろあるしね。数合わせとしてガイドに来てもらったわ。一番ひでえ理由だけどな。それで今は天候が嵐。こういう時は NPC が家にこもる。つまり私たちが地底にダイブすれば、ガイドが家に移動してくれるね。危機として飛び降りるのマジでヤバいだろ。ガイドを守るため、致し方なし。これでガイドもしっかり回収。次に呼べる NPC は、爆破技師ぐらいか？ベスティアリ進めば、動物学者も来るね。専用素材あれば、専用商人も来るけど。マジで一番いらない NPC だと思う。ガイドは一応、ボス召喚で使うしな。次回は、爆破技師を呼び込めればいいかな？商人が来て一気に今回で色々進められそうだな。次回は爆破技師召喚、そして、意味不明な地下の探索を始めるわ。探索というか、制作というかみたいな。それではご視聴ありがとうございました。